いつもご覧いただきありがとうございます。あつ森です。今回紹介するのはこちらです。瞑想がうまくいかないときは目を開けてやってみよう。このことについてお話ししていきます。瞑想っていうと普通、目をつぶってやる。これが基本だと思うんですけど、目つぶって、雑念を消して無心になる。これが瞑想ですよね。でもそれだとなかなかうまくいかない時ってありますよね。目つぶって無心になろう、無心になろうって思ってると、いろんな雑念がどんどん浮かんでくる。昨日の失敗のことだったり、来週の予定のことだったり、今晩何食おうかとかね、そういうことだったり、どんどん雑念が浮かんできちゃうっていう経験があると思うんですけど、そういう時に、下手にね、目をつぶるんじゃなくて、目を開けてやる。こういう方法もあるんですよ。で、目つぶると、結構実は雑念が浮かんできやすくて、目つむると大体こう思考が生まれるんですよ。考えちゃう。で、それがどんどんいろんな考えにつながって、どんどん雑念が浮かんできちゃう。で、そうであれば一層目を開いて、で、一つのね、ことにこう集中するんです。一つの、視点を定めて。例えば家の中でやるとすると、天井を見たり、壁紙を見たり。そうすると、天井を見て、そこで例えば、天井汚ねえなとかって、雑念が浮かんでも、それって初めだけですよね。そっからどんどんね、他の思考が生まれるってあんまりないと思うんですよ。で、あとはぼーっと天井を眺めてれば、自然と無心になりやすい。あとは僕がやってんのは、ベランダとかに出て、木がこうね、揺れてるのをぼーっと眺めてる。初めは木がゆらゆら揺れてんなって思うんですけど、あとはもうぼーっと無心状態になれるんですよね。だからね、目をつむるのだけが瞑想じゃない。目を開けながらでもいいんだっていうのをね、これ知っとくとすごい便利なので、ぜひ試していただきたいんですよね。で、これ目開けたままできれば、いろんなところで瞑想できるんで、例えばすごい退屈な会議の時とか、目開けて会議聞いてるふりをして、そこで瞑想してれば、そんな退屈な時間も有意義なものになる。心身ともにリフレッシュができちゃう。あと学生の方だったら、長い朝礼とか校長先生の話とか、聞くのかったるいなとか思っている時は、瞑想してればいいんですよ。そうすれば有意義に使える、その時間を。なのでね、すごい便利なんで、ぜひ試してみてください。今回は以上です。最後までご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録していただけるととっても嬉しいです。そのことが僕の元気とか勇気とかになって、もっともっとね、ポジティブになれる動画アップしていこうっていうモチベーションにつながりますので、ぜひよろしくお願いします。最後までご覧いただきありがとうございました。